はい、こんにちは、嫁です。こんにちは、旦那です。はい、嫁旦です。嫁旦です。なんであそこにいるか分かりますか？分かりません。分からねえの？皆さんはもう分かってると思いますよ。この座る位置でも分かってると思いますけどね。とりあえず来てもろて。だって怒るもん。当たり前やろ。もういっぱい怒られたもん。まだ怒るよ。そこと。だって怖いんだもん。しゃあないしょ、そんなもん。目が笑ってないから。しゃあないよ、それはもうね。でもちゃんとオープニングせんと。だからやりや、ちゃんと。はい、どこに来たんですか？北海道増毛町、はい、増毛リバーサイドパークオートキャンプ場。はい、増えた。増えたね、うん、はい、もう経ったよ。もういろいろ終わってます。増毛って知ってる？増毛って書いてマシケなんだよ。毛減るで、ワンちゃん。どうして？いろいろあったんだよね。むしるの？いいね。いいかもしれない。むしったら生えてけへんことになる可能性があるからな、うん、そうするともうずっと落ち虫やん。そうやな。嫌ですやん。そっかい、うん、じゃあとりあえずまずは見てください。見てください。はい、はい。ということで今日は、はい、サーカスティシーミドル、うん、ミドちゃんに、お久しぶりのスムルームの原血、はい、原血でいきます。久しぶりだね。久しぶりです。設営からやります。はい。何何その顔。楽しいね。楽しいね。著作権大丈夫かな？大丈夫、引っかからないよ、あなたの多分。やりましょう。はい、行きます。やってきます。はい。引っ張ってよ。なんでずっと座ってるの？なんで来たの？何？ちょっとカシャンカシャンするの君でしょ。範囲を見て欲しかったの。ああ、そういうこと。飛べよ、飛べ。もう一回。なんでくつろいでんのよ。楽だから。確かに。はい、いってらっしゃい。行ってまいれ。行ってまいれ。素晴らしい。上手にできました。じゃあ、はい、レイアウトしていきます。 OK。 あーし、そんな感じです。寝るだけ。そうだね、今日はもうなるべくお外で過ごす予定だからね、うん、寝るだけスタイルでございます。と、はい、いうことで、うん、外のレイアウト OK、 やってきます。はい、やってきます。イエイ。今日はちゃんと使うからね。それ今日はつけるよ。つけるよ、絶対つけるよ。テーブルどこ？なんて？テーブルどこ？テーブル。テーブル？テーブルが見当たらない。テーブル上。いいよ、俺出すから。え？俺出すからいいよ。うん。上やから。ルーフボックス。ああ。なんて？テーブル。え？
何それ、え え, え、ちょっと待って、えいやだってなんで、いや欲しいって言ってたから。言ってない言ってない言ってない、かっこいいとは言ってたけどさ、買ったん、買ったって言えば買ったな、いやいやちょっと意味わからない、買ったからあるんやろ、うん、買ったか買ってないかって言ったらこうた欲しいって言ったでしょ、いやかっこいいなとは言ったよ、うん、かっこいい欲しいやん、いや違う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 、そんなん言うたら私何も喋られへんくらいやん、え、ほんまに買うたん、え、うん、だからなんかワットさんがどうのこうのってなんかちょこちょこ出かけてたわけ、それはでもイベントもあったしな、いつ買うたん、イベントの前、結構前やんけだって一回見てくるってこれ出来上がったばっかりの時に、見てくるのは別に自由だからええよって言ったけど、買うてきていいよとは言ってないやんな、だって欲しかったんだもん、いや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 、あんたさずるいそれ違う、ちょっとなんかみんな可愛いとか言われたらなんかそれ味しめてるやろ、もうこれは欲しくて欲しくて欲しくてもうこれだけはもう欲しくて、だからもうイベントの時もね、もう僕も持ってるんだよこれと思って、でも言えなくてね、当たり前やんな、いい加減せよほんまに、ちょっと待って待って待って、欲しかったの、いやいやいや、お前いい加減せよほんまに、だって欲しかったの。なんか言うことないの、ありがとう、あ、なんやねんありがとうって、いや、What do you want さん、私になんか言うことないんかって言ってんねん、ごめんなさい、違う、違うの、だってごめんなさいって言ったらなんかおかしいやん、なんで、なんか勝手してごめんね、全然気持ちこもってない、ごめんなさい、でもかっこいいって言ったよ、いやかっこいいもんだって、かっこいいからかっこいい言うたらあかんのかよ、逃げんな、いいわ、とりあえずもうやって組み立てて、はい組み立てます、はい、僕悪いですか、私が悪いの、悪くない、悪くないね、でも僕も悪くない、え、 What do you want が悪いやん、悪くないわよ、ええもん作るからいや、ええもんやけどな、お仕事なんでそれはええもん作りますよ、っていうことで、はい、今回はキャンプしていきます、うん、そしてワットさんのもの紹介しますよ、そうですね、そしてマシケの美味しいものも食べます、うん、なんでこんなテンション上がらないんだろう、あげてくれる、だってテンション上げたら怒るじゃん、なんでそんなに楽しそうにしてるのって怒られるんだよ、確かに、でしょ、それはそれでちょっとイラっとくるかも、ね、そうでしょ、帰ろうもう帰らないですよ、何言ってんの、まあでもね、いっぱい怒られたからまだ行きます、やろうキャンプ、とりあえずやります、やる、ほら怒るじゃんちょっとイラっと、テンション上げたら怒るんだよ絶対、でも、のちゃん頑張る、ちょっと泣いちゃったけどさっきねちょっと待ってね、風向き見るわ、追い風、追い風追い風、抱っこしてたら追い風だったらこうなるじゃんよし、やっていこう、はい、ということで、はい、行きましょう、行くぜ、はい、イエイ、やっていきます、イエイ、はい、はい、ということで、はい、設営が終わりました、はい、オープニングも終わりました、そうですね、話し合いも終わりました、とりあえずね、はい、ちょっと泣いたもんなので、はい、後でちょっとご飯食べながら言い訳するけど、それを踏まえて、はい、判決を皆さんに委ねます、はい、私はもう決まってますけど、一応ね、以前ね、皆さんにコメントをいただくというふうに言いましたんでね、皆さんの両親に任せますちょっと待って、なんか訴えかけるのやめて、そういうの、なんでずるいよ、よろしくお願いしますはい、ぜひコメントよろしくお願いいたします、よろしくお願いします、
はい、ということで、はい、それとこれは話が別なので買ってしまったものはね、はい、しっかりとご紹介していきたいと思います、はい、こちら、はい、まあ、何度もご紹介してます、はい、インテリア北昇工房さんが手掛けるガレージブランド、うん、ガレージブランドワットウィーウォットさんの、はい、つい最近発売になったエクステンションテーブルでございます、はい、でこれは色的にはウォールナット、ウォールナット、基本はウォールナットとナラの2種類に加えて、ジンダイっていう材料とバイオレットちゃん、バイオレットちゃんの4種類、はい、ジンダイとバイオレットちゃんは相当希少なんで、そうですね、ちょっと今後出るかどうかはまだ分かんないんですけど、基本的にはウォールナットとナラは基本展開と、基本展開でということです、はい、概要欄にワットウィーウォントさんのホームページなり貼っておきますので、はい、随時ご確認ください、はい、実はですね、先ほど袋に入ってたんですけども、袋は基本ついておりません、はい、Amazon かなんかでちょうどいい、あの先ほどの袋があるので、はい、それもワットウィーウォントさんのホームページなりにの、はい、インスタなりの方に載ってます、ね、なりで紹介されてるので、はい、袋はそちらの方でっていう感じになります。あとはもうあのワトイモントさんに問い合わせしてみてください、はい、それはもう許可いただいてます、はい、あの問い合わせしてくださいということなので、はい、ぜひしてみてください、はい、ということでこちらのテーブルの紹介に入ります、はい、まずこちらどういうものかっていうと、うん、はい、見ての通りテーブルでございます、うん、まあ、一番ねこれを欲しかった一番の理由、はい、フロアットバーナーが付けられるウッドテーブルでございます、はい、さあどうやってつくか、はい、綺麗にきっちり収まるんです、うん、いきます、はい、じゃじゃじゃん、せーの、じゃじゃん、開きますすごい開くんです、はい、じゃあ開いてこうスカスカやないけってなるんですけども、はいはいはい、ここに当て込む板があるので、はい、あのその板を当て込んでフラットバーナーも当て込んでいきます、はい、でちなみに板もオプションでございます、はい、なので通常はこの閉じた状態で、見ました？見ました？これおかしいよね。キャンプギアでこんなのあるのっていう。これあのちなみにキャンプギアでございます。はい、キャンプギアなんですけどね、あの台所の高級シンクとかのね、引き出し閉める時の優しくあの閉まるやつね、ロマンでございます。ということで、はい、せっかくなので、はい、フラットバーナーをね、はい、取り付けていきたいと思います、はい、ということでこちらの板、はい、持ってきました、はい、とりあえずつけてみようか。そうですね、うん、はい、でここにフラットバーナーを入れると、はい、ということで、はい、いきます、はい、ファイルだー、オーン、うわ、はい、すごい収まりました。収まりましたね。これが噂のワットウィーウォントのエクステンションテーブルでございます。はい、素晴らしいね。すごいねもうクオリティがね、キャンプギアじゃないのよ、うん、インテリア北昇工房さんなので家具屋さんなんですよ家具屋さんなんですよね家具屋の本気なんですよ。そうです、家具屋が本気出してこれ作っちゃったんですよね、はい、キャンプギアというより家具に近いものがあるよね、うん、そして今回せっかくなんで持ってるものも一応合わせてご紹介していきます。はい、はい、ということで、はい、ワットイオントさんの我が家が持ってる商品を紹介していきたいと思います、はい、まず一つ目、はい、ででん、こちら前にもご紹介したやつね、うん、こちらはハイランダーのウッドフレームチェアか、はい、なんですけども、はい、それに肘掛けをトッピング、トッピングよだれ出たカスタマイズって言ってもらっていいかな、カスタマイズ、はい、でこちらあの登録者5000人記念にいただいたものなので、はい、人台でなおかつこちらが嫁団マークで、こっちは普通のワットイオントのマークが入ってるんですけども、はい、これはちょっと特別仕様なので、はい、通常ラインナップではございません、はい、でさっきのエクステンションと同じだね、ウォールナットとナラカの2種類だと思うんですけども、はい、通常販売で販売されてますので、はい、チェックしてみてください、はい、まず1品目こちら、はい、ということで次、はい、これが一番最初にね、うちが買ったバットウィオンズさんの商品でございます。はい、はい、こちらじゃん、シェード、はい、レッドレンザーの専用シェード、
そうですね、オールゼロとナトゥーラと、レンザー用ということで、うちは当時ゴールゼロを持ってなかったので、そうですね、ゴールゼロじゃなくてレッドレンザー用のシェードでございます、はい、これはこれで可愛いよね。可愛いんだよね、うん、で傘の形もねちょっと何種類かあるんだよね。そうだね、こうなってるやつとかちょっとポコって膨らんでるやつとか、その辺もあのホームページに載ってますので、でうち持ってないんだけど、うん、これを吊るすね、そうそう台みたいなのがあるんで、うん、それに吊るしてあげると、うん、なお可愛くなる。そうだね、テーブルとかにね置くんだったらあの台あった方がいい。あった方がいい、うん、かわいい。ではお次行きましょう。はい、はい、じゃあ3つ目、はい、はい、こちらポケットから出てきましたね。はい、はい、こちらリバースのジャグの持ち手、はい、そうです、交換できるんだよね。うちリバース持ってるので、はい、今日つけます、はい、こちらこれがリバースの純正の取っ手でございます、はい、ここにねなんかスポンジが入ってまして、これをピョッて取りました、はい、そしたらネジを外していきます、はい、ネジ1個で止まってるから簡単に、簡単でございます。付け替えれますね。はい、はい、取れました、はい、そして、はい、こちら、はい、おお絶妙な入り方してる、ね、すごいねやっぱりね。そしてしっかり押さえ、あのネジネジしていただいて、はい、固定していただくと、そして最初に取ったスポンジを戻していただいて、わあすごい、できました。はい、できました。かっこいい、こういうことでございます。いいね、はい、だいぶ変わるね。変わるね、だいぶ色も違うしこれね、うん、こんな感じ でこれサイズが、うん、これうち大きい方だもんね。これより小さいやつもあって、そっちも普通につけれる、はい、やっとつけれた、やっとつけれた結構前にね買ってあったのにね。こちらの方もホームページから、ホームページに、はい、確認することできます。はい、確認してみてください。はい、と、はい、いうことで、はい、今3つがうちにあるワトイモトさんの商品でありました、はい、今までは1個2個3、4つ目いきます。4つ目、あんたまたジェリーズの袋に入れとったの。ジェリーズの袋関係ないよ。関係ないよじゃなくてさ、何いくよ、4つ目でございます。じゃじゃーん、ピャでもこれは欲しいって言いましたからね、つい先日だよね。欲しいから、いつ買ったの。まずはいつ買うたっていうよりも、うん、これが何かっていうところな。ああまあ確かに、じゃあご紹介してください。はい、こちら、はい、ネーミングはカトリー、もう分かったと思います。カトリー先行のカトリーでございます、はい、でこちらくるくるくるっと回して開ける、はい、はい、こんなになってます。でこの中に蚊取り線香なり森林香を置いて、ある程度締めて隙間を残した状態でご使用くださいと、うんうんうん、はい、4つ目でした。いや待て待て待て、ちょっといつ買うたんって言うたんやんさっきな、うん、あで流そうとした。欲しいとは言ったよ最近ね、うん、言った、つい最近、うん、いつ買うた。イベント、イベントの時だってさ欲しかったでしょ結果的にね、あなたが森林香絶対ないとダメな人だから、かっこいい蚊取り線香入れがあってもいいかなと思ってこの間ね言いましたけど、そうやろうじゃなくって確かそういう前にはもう勝手に買ってたんでしょっていう話よ。ここら辺の時系列はよくなんで半笑いやねんということで4品目、はい、まあこれは私もねいいかなと思ってたんで、まあいいですけどね。蚊取りのこちらウォールナットでございます、はい、いいね色。基本的にはウォールナットと奈良のラインナップだと思っていただいて、神代とバイオレットちゃんは、うん、ワットユーオントさんもインスタすごい力入れてるんで、はい、ぜひぜひまずはインスタの方をねフォローしていただいて、そうですね、うん、それが一番確実かなと、ね、確認してください、はいはい、
ということでこちら、はい、カトリでございます。はい、はい、これで4つ以上ですよ、うん、ということで、はい、5つ目何だった今の会話何個出てくんの。でイベントやったからな。何イベントやったから意味が分からない。何イベントやったから何よ。イベントやったから。どういうこと。なんか大きそうやね。製造とかではないですよね。じゃじゃん。これはね、そのイベントの時の限定品、実はまだ正規販売になってないものでございます。うんうん、あれこれまあ見てもらった方が早いですよ。じゃじゃん。いや、 やっぱそうやんな、ま、それだけで分かりましたよ。まずボッコ、はい、そして板、はい、そしてこちら、はい、カミカミ、こうカミカミするからカミカミね、カミカミ、そして最後にボッコ、はい、これまあ論より証拠でございますね。はい、どのように何をするかをちょっとやってみましょう。はい、あ、そういえばデザイン、これ今うちで使ってるこのデザインは What We Want Camp 2022ってなってるんですけど、はい、イベント名だね、What We Want Camp 2022っていう、はい、これがロゴで入ってます。じゃあつけてみます。はい、まず1本目、そしてこれをこのままつけてしまうと強度がちょっと弱いということで、間にこの板かませて、最後にこちら、おお、台ですね。台です。 OD 缶を使ったランタンの台。じゃじゃん、ダン、ダンっていうことでございます。はい、これしかもすごいんだよね、見て、ほら、あ、ついてんのすごいマグネット式になってて、そう、ずれない、落ちない、ずれない、このまま吸って移動することができる。すごいね、これ。これね、実はイベント専用商品だったんですよ。ああ、はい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 。で、これはちょっと僕要望を出してたんですよ。よくね、このOD缶の下にトレーみたいのってあるんですけど、うんうん、そういうの作んないのってワットさんに言ってて、うんうん、完全にそれをベースに考えたかどうかわかんないですけど、うん、それを言ったところ、これができたと僕は捉えてるんです、はい、あなたの要望が通ったと。通ったはずだと僕工場長仲良しなんで工場長がこれ考えてくれたんだなと思ったので、これはもう絶対買わなきゃならない。まあそれはね、言うたからにはね。そうなんです、はい、いやでも可愛いね、これ。可愛いでしょ。いいね、いいでしょ。でマイティちゃんもそのまま置くとちょっとやっぱり低いんだよね、うん、なんか台があるとやっぱりいいなと思ってたから。でこれはイベントの時限定だったので、うん、今後通常ラインナップになるかどうかっていうのは皆様のご要望次第かなとなるほど、思います。ということで 1,2,3,4,5,6 エクステンション入れて7つ、はい、ご紹介しました。すみません、はい、お時間取らせて申し訳ございません、はい、すみません。ということで8つ目いきます。どんだけ続くのこれ8つ目はあれや、これや、これ、うん、ああ8つ目、そういえばそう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 ご紹介はしなかった。これや、これこれ、はい、はい、ということでこちらでございます、はい、じゃじゃん。これね、一回出してるので、そうですね、冬キャンプの時、冬キャンプの時出してるので、はい、栓抜きでございます。はい、まあこれも勝手に買ってきましたけどね。思い出さんとこ、これは思い出したらあかんわ。いいよ、思い出した。生すりの時やろ。そうそう、ダメダメダメ、よくないはい、ということでこちらです、はい、これで8つ、はい、1,2,3,4,5,6,7,8、はい、9個目いきますいきます。はい、9個目いきます。分かっていただけた、はい、分かっていただけました。分かりました。じゃん、ミニマルワークスボーボーさんです。はい、ファイヤーハンマー、ファイヤーハンマーでございます。
こちら、じゃじゃん。え持ち手。持ち手。持ち手。でございます、はい。こちらちょっと事情がありまして、それこそイベントの時にジェリーさんのブースで売ってたんですけども、はい、モデルでうちのボーボーちゃんが借り出されたんです、はい、そうなんですよね。なので実はこのキャンプの前日回収してきましたジェリーズさんに、ね、通常の取っ手はこちらです、はい、これはこれで可愛いんですけどね、うん、ミニマルさんの焼き芋ついてて可愛いんだけども、あのゴツゴツ感がなくなって、で引っ掛ける部分がついてます、はい、引っ掛ける部分いいよね、まあ、こうやってね、そうこれどうやって置くんだろうねって言ってたから、ハンギングラックとかにね吊るせるんで、うんうん、すごくいいと思います、うん、で今後販売がどうなるかっていうのはちょっと分かりません。そうですね、もし興味のある方はジェリーズアウトフィッターさんのインスタグラムなりチェックするか、直接お店の方に電話するかして確認してみてください。はい、よかった、これは知ってたからもう、そう、ね、あのイベントの時にも装着されてるのを見せてもらったんだよね、はい、和やかに、とても和やかに、和やかだったと思う、和やかだったと思わない、思わない、うん、怒られるんだどうせ。いやもう一つ買うても二つ買うてもどころじゃないよねこれね。でもさ、もうだからもうエクステンションテーブルで締め切ったからね、さっきの話は。だからいや締め切ってない締め切ってない、これもう全部含めて、違う違う違う、全部、これは別の話、エクステンション全部含めてください皆さん、それからコメントしてください。不利やな、なんでやねん、当たり前や、全部凍ったのやろうがっていうことで、はい、皆さんのコメントを見て、はい、判決と、はい、愛になります、はい、ただその結果はねもうちょっと先になりますので、 ね、その前に僕の言い訳を入れるかもしれない、はい、こういう場をね設けて、なんせ次週1周年やりますから。あ、そうか、次週か、はい、次週1周年でございます、はい、1周年やりますので、その時に口頭弁論をするのかその後にまたするのか、はい、でそれが終わった後もちろんコメントを今まで通りあの同じようにね読み上げしながら、うん、はい、判決という方向に向かってまいりたいと思います、はい、ただ僕は信じてます、自分の無罪を、自分は潔白だと。潔白っていう意味がわからないです、まあまあ、潔白はないけどな、おかしいよねそれね、潔白ではないからね、情状酌量の余地はあるよあるはずだ。まあその辺はねコメントで、そうです、皆さんで判断していただいてコメント入れてください、はい、よろしくお願いします、お願いいたします。はい、ということで、はい、ご飯食べよう。そうですね、うん、なんかわわ言ってたお腹空いてきましたマシケの美味しいものを、そうマシケだからね、マシケの美味しいものシリーズ、はい、行きたいと思います。はい、はい、では、はい、リベンジリベンジリベンジ、はい、あ、美味しい、美味しいやろ、あなたを褒めてるんじゃないんだよって。でもね、でもやん、ワットさんを称えてるの、私は。一緒に行こうね、行かへん、一緒に行こうね、絶対行かへん、なんでよ、そんな寂しいこと言わんて